私は美味しいものを食べに行きますいろんなお店に行っていろんな美味しいものを食べ歩いたりすることが大好きです人が多いところ大好きです東京は… 1年ぐらい東京に住んでます東京にはいろんなエネルギーがあります東京に引っ越してきて 約半年ぐらいしてから父が突然亡くなりました父はあの一番の私の相談相手だったのでやっぱり自分が辛い時あの私の話を聞いてほしい時その相手がいつも父だったので <laughs>。 人生には驚くような試練とかいろんな大変なことがありますけれどそれを乗り切ろうとする時に私はいつも神様に助けてく末日聖とイエス・キリスト教会の教えはまた再びお父さんに会えるという教えを教えてくれます。 神様は必ずしも私が欲しいものをくれるというわけではないということを学びましただけど神様は今ある自分の状況に沿った良いものをくれてそれによって頑張れるように新しい何かを神様用意してくれています、はい、私は一人っ子だったんですけれども 私のそばに友達とか両親がいてくれたのであんまり寂しいと思ったことはないですね東京で孤独と感じるのは簡単です孤独に打ち勝つためにやっぱり私は友達と一緒に時間を過ごしたいなと思ってなるべく人と一緒に楽しい思い出を作るようにしています なので友達がいない人生なんて考えられないです。私はバレーボールプレイヤーです。私は写真を撮って思い出を撮っておくのが大好きです。私は素晴らしい両親の子供です。私は東京ガールです。私の名前は吉岡萌です。そして私はモルモンです。